打ち合わせは？うん？打ち合わせ。何打ち合わせ。打ち合わせないですよ。何言ってんですか。皆さんこんにちは、野田平です。こんにちは、翔太と申します。はい。まあ、翔太さんといえばですよ。もう大人気の動画、M9 しか勝たん動画ですよ。そうですね。ご出演いただいていて、いろんな名言を連発してくれたんですけど。なんかね、最近僕翔太さんのインスタとか見てると、ハッシュタグにね、うん、M9 とか、うん、M5 とか、うん、ね、うんうん、はい、あのいい、ね、カメラもお持ちじゃないですか。素晴らしいねカメラ撮られてるんですけど、なんか最近ですよ、ハッシュタグに M10P っていう文字が、はい、ね、はい、発見しまして、はい、あ、いやいや、なんか間違いだろうと。あんだけ M9 をね、うん、あの私そうなんじゃないとかね。本当にそうです。ですよね。はい、あんだけ愛してて、うん、M10P ってなんか、まあ、間違えて打っちゃったのかなと思って。うん、で、先日ですね、夜中に雪を取りに行ったんですね、一緒にね、うん。何持ってるのかなと思ったら、なんかね、まあ、似てるんですけど、なんかちょっと新しめのカメラを発見しまして、うん、聞いてみたら M10P なんですよ。M9 の愛はどこ行ったと。そんなね、あんだけ、あれだってあの動画を見て、はい、M9 を買いましたっていう連絡僕結構もらったんですよ。僕も本当にすごいお声掛けいただくんですよ。M9 の動画見ましたっていう。ありがとうございますっていう、はい、ですよね、はい、だから、うん、まあ、M9 のね、愛が強いっていうか、あの6名のね、はい、出てくれた、はい、まあ、4名、はい、ですけど、今回まあね、まあ、M10P 買ったんですよね。はい、はい、そうですよ、はい、まあ、いろんな機材をちょっとフッてやって、で M10P を買われたんですけど、うん、まあ、M9 も一応まあ残ってるんです、うん、でなぜ、うん、M10P を買うに至ったのかと、はい、して M9、まあ、やっぱちょっといじけてるじゃないですか、やっぱり、はい、そこはちょっとフォローしてもらって M9 さんのことを、はいはいはい、なぜ今回翔太さんは M9 を持ちながらも M10P も持ったのか、うんうん、やっぱ気になる方いっぱいいると思うんですよ、はい、何が良くて、うん、M10P 何が良かったのかとか、はい、なぜ M10P 行ったのか、うん、それちょっと聞きたいなと、はい、思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんで前回の M9 の動画でもはいはいはい、はい、お話ししてたんですけど、はい、僕もともと M10P が欲しかったんです。もともとはね、あ、 M9 さんを迎える前、迎える前、はい、もともと僕はデジタルだったら M10P だなっていうふうに思ってたんです、うん、ずっと、はいはい、なんですけど 急にその M9 の、うん、まあ、先輩方が使ってる、ところを見ていて、うん、僕のライカの写真を目指したのはこっちだったかもしれないっていうのを思ってたら確かなんですよ。なるほどなるほど、ね、なるほど。やっぱり M9 の方がやっぱり数が少ないから、うん、その希少価値みたいなね、うん、そうそうそう、はい、ご縁があるときに M9 は手に入れとかないと、うん、もういいのを逃しちゃうっていうのがあったんで、はいはいはい、M9 を最初使ってたっていうのはあったんですね、はい、なんで M10P は M10P でずっと思いはあって、うん、もう僕、まあ、皆さんもそうかもしれないですけど別物だと思ってるんですね。出てくる絵見ていただければもう明らかに違うと思うんですけど、はい、やっぱり正統派な M10 ちょっと癖のある M9、はい、そこで使い分けたかったっていうだけです。二人の女性をね、いやいやいや、同時に愛するわけですよね。例えがおかしいからこれは。はい、そうですね。なるほど、はいはい、で、まあ、M10P 運よくいいのが運よく、はい、そうです、はい、手放したのは何でしたっけ。 M6 と M4 ですね。もともとフィルム機を整理したいなってずっと思ってたんで、うん、なので物々交換的な感じで。なるほどなるほど、うんうん、どうですか、後悔してます、手放して。やっぱりその M4 はファーストライカー僕の中でだったんで、はいはいはい、ちょっとやっぱりファーストライカーを手放した後悔はありますけど、それ以上にこの2台が稼働してるんで、うんうん、まあ前に進んだかなっていうふうに捉えてます。なるほど、はい、ちなみに翔太さん、はい、M9 と M10P を、はい、まあ、普段スナップしに行ったりとか、うん、まあ、ご家族でこう出かけて行ったりとかするときに、うんうん、どう使い分けてるんですか。あの
使い分けはちょっとこう暗くなってから撮る方がメインだなとかなってくると M10。 ああなるほどなるほど。あとは今だったらもう桜が咲いてきたりとか、うん、こう 色が綺麗なシーズンとかで出かけるときとかは M9 とか、うん、まあ、紅葉だとか、うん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 、そういうときは M9 でこう色をちゃんと鮮やかに出すとか、うんうん、まあ、そういう感じですね。まあ、昼間メインだったら M9、 あの夜とかだったら M10 っていう感じかなと今のところは使い分けは。なるほど、分かりやすいですね、うんうんうん、まあ、ISO 上げられないですね。そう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 、うんうんうん、かな。あとはちゃんと撮りたいときは確実性のある M10 を、あ、うん、まあ、急にね、そうそうそう、機嫌損ねちゃったりとか、急にご機嫌斜めになってあのフリーズしちゃうんで、そうですね、もう私撮らないみたいな。そうですそうです、そうです、はい、機嫌がいいときにだけ M9 を使ってます。どうですか、やっぱ全然違います。全然違いますね、うん、何が一番違ったですか。まあ、画素数違うのはまあ分かってます、うん、とかその色の出方もなんとなくこう M9 は独特なんで、はい、まあ、そもそもねセンサーもね違いますし、そうですね、想像はつくんですけど、まあ、実際両方使ってみて翔太さん的に何が一番違ったんですか、うんうん、やっぱりその実用感度がやっぱりこっちの方がやっぱり高い、うんうんうん、広いから、うん、やっぱり夜とかそういう 暗いところでも取り切れちゃうっていうのはやっぱ圧倒的に、うんうん、M10 の方が強くて、 M9 はそれはそれで取りきれないんですけど、それは味だからなんでしょうね。違いはもうちょっと明確にはあるんですけど、それはそれでどっちも愛せるっていう特徴だから、二人とも愛せると。そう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 そっちに持っていかないでしょ。いいな、でもいいな、 M10P、M9 どっちも。なんか僕らのコミュニティの人たちも、はい、M10 はやっぱりなんだかんだ M10 いいよねってなるじゃないですか。僕は今、うん、M10 の無印か、うん、240が欲しいです。あ、240、はい、あ、まあ、動画使わないかもしれないけど、うんうん、あの動画好きだし、うん、な電池持つし、うん、で240のシャッター音が好きなんですよ僕。なるほどね、はい、うん、あと普通の M10 の無印のシャッター音も好きなんです。はいはいはい、ちょっと大きめの、ちょっと大きめの、そうそうそう、うん、だからまあどっちかが、うん、まあ、いずれ欲しいかなって。なるほど、カラーだったらなんか思ってます。デジタルライカの完成形みたいな感じでも表現されるじゃないですか。 M10 ですよね、M10、はい、うん、確かにそれはあるなっていうふうに思ってますけど、うん、ただ1世代前の M… あ、2世代前か、うん、だから M9 もそれはそれでやっぱりファンが多くて好きな、そうですね、うん、絵が出てくるから、熱烈なファンがね、熱烈なファンがいっぱいいますから、なので誤解いただかないでいただきたいのは決して僕は こっちに乗り換えたわけじゃなくて、よりこれを迎えることによってこの子が好きになったっていう。ああ、なるほど、はい、深い愛情ですね。はい、もちろん、ね、もちろんそうです。え、じゃあいいです、もうすごい究極の質問しますよ、はい、いいですか。はい、もう、うん、明日から、うん、国の法律で、うん、カメラは1台しか持っちゃいけない、はい、となったら、うん、翔太さんは、うん、どのカメラを残しますか。 M10P です。それだって流れでそう言えっていう流れだもん。え、理由は一応聞きますね。理由は、はい、どうだろうな。でも本当ちょっと冗談っぽく言ったけど、はい、結構悩むかも。あ、うん、結構悩むかも。でなんだかんだ言って M9 は M9 でやっぱすごい好きだから、うん、ただこの先ずっと健康でいてくれるのかとか、ご機嫌を損なったまま離れていかないのかっていうのは怖いから、うん、それはあるから、うん、こっちはなんかまだまだこう現役だから、うんうんうん、長い目で見るとこっちは使えるかもしれない。まあでもなんだかんだ言っても M9 も使えると思うんですけど、うん、そこはでも選びきれないけど、確実性の M10 はまあ持っていてもいいかなと思ってます。あ、そうですね、うんうん、確かに、まあ、僕もこの2択で攻められたら、うん、多分 M10 なんだろうなと思います、うんうん、その使えるバッファというか、そうそうそう、その汎用性の広さというか、だからどんな時でも絶対に取れる安心感というところで言うと、うん、M10P かなって感じがしますね、うんうん、本当そうです。まあそんなので、まあ、2人目の女を作った一応最後に、うん、M9 で撮った写真と、うん、M10P で撮った写真の作例を、うん、いいですね、ぜひぜひいいですね、はい、何枚かいただいて、うん、皆さん見てもらいたいと思いますので、うん、
これからのお店とか来た時に翔太さんだった方は、あ、浮気したんですねって一言声かけてくれます。いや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 、本当にあの浮気じゃないわ、本気の愛だから、はい、だからもう2人と結婚したんです。そうです、はい、はい、M9 は本当に声かけていただくんで。ですよね。なのでちょっと相場が上がった疑惑があるんですけど。でも今度あげかもしれないですよ。あ、M9 の愛はそんなもんだったんですね。いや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 、これ本当 M9 を、M9 のあのメンバーの再び回もちょっと。そうですよね。はい、あのね、あのメンバーでもね、ちょっとね、いろいろ動きがあったんですよ。うん、実は。実はね。そう。うん、あね、M9 の愛はどうしたってね。ちょっとあれもう一回追いたいですね。あのメンバーのその後、その後どこあの M9 のメンバー本当に今でも純粋に愛しているのか、 M9 を。そうですよね、はい、一筋でね。そうそうそう、君だけを見るって言ってるのか、そうそうそう、まあ、翔太さんみたいに2人目の女3人目の女を迎え入れてるのかっていうのはね、進展があるはずなんで、うん、ぜひ皆さんお楽しみにしててください、はい、で今回はそんな M10 ビューを迎えられた翔太さんにちょっとお話を聞いてみました。最後に作例をご覧ください。ありがとうございました。それではまた次の機会でお会いしましょう。さよなら。